はい、リリジョーです。ということで今回はこちらハウスオブマネキンズということで The world is breaking giving you and as mannequins the opportunity to escape a mysterious prison マネキンの家みたいな意味なんで、だからマネキンがなんか襲ってくるのかなみたいなイメージですね。で今回は8人でやっていきます。じゃあ行こうか早速。はい、ところでやっていきましょう。ハウスオブマネキン How to support me、 ここら辺はいいのかな。ハウスオブマネキンズ、これ作った方かな多分。あ、ショートエクスペリメンタルストーリー。 Light shines around your eyes as you begin to wake up. A voice is heard. Hey, can you hear me? って聞こえますかみたいなこと言ってんね。こっちでいいのかな。じゃ Hey, look up. おい見ろみたいな。牢獄に閉じ込められてんな。あ、なんか上になんかあるぞ。 Our world seems to be breakingPortals are appearing everywhere, taking you to a flip bed, flip bed, flip bed かな ?strange version of our world. The two worlds are weirdly connected. Take the portal behind you and grab my key to get out of here. We'll meet soon. This is our chance to escape. で?このポータルの中に入って脱出しろみたいな感じなのか。よし、行くぞ、なら。はい。来た。お、リドリいるじゃん、先に。で、来れたはいいんだけど、めっちゃ狭いな。この牢獄。8人で入るとこじゃねえな。あ、向こうか。あの、奥のポータルにまた入らないといけないから、多分アスレチックみたいな感じかな。おそらくは。あ、テイクキー。お、ナイステルキー。行くぞ。来た。着いたね。どういう世界観なんだろうね。マネキン、ハウスオブマネキンみたいな。今のとこ、あ、あったわ、マネキンの要素。人間がマネキンになってるとか、なんかそういう世界観なのかな。なんかそういう元でやってんのか。You can take portals to go in between worlds. はい。来た。これが別の世界なんだよね。なんか2ワールドとか言ってたもんな。マネキンが燃やされてるみたいな感じなのかな、世界観的には。で、またポータルがあるんだ。え、いきなり入っていいもんなのか。ここも行けるわ、エンターポータル。I need to take a portal to find a way through here. あえてこの奥から行ってみる。奥のポータルから入ってみるか。こっから行ってみようなら。なんか森の中にいるみたいな感覚。で、これは ?You notice a mannequin with a ruby on his forehead. His strength might be able to help me get through the gate. I should try talking to him. こいつか。話しかける。だから戻っていいぞみたいなことか、要は。戻ってもいいよみたいな、戻れみたいなこと言ってるってことだね。あと訳しとくわ。なんだこれ。You follow behind him as he goes through the portal. じゃあ戻るか。はい。じゃあ行くぞ。You exchange smiles as he pulls back the gate. You nod at him with acceptance. 僕たちからすると止まってるけど、これ実際この世界の人間からするとこれは生きてるっていう認識でいいのかな。 Boys, I think we just got our one-way ticket out this pit. Let's move. 動け。だからみんなだから出てるわけか。このマネキンたちが外に出てるわけだね。You look around you.Realizing you haven't been out of your cell in a very long time. 長い時間、まあ、出てないみたいなイメージか。You've spent most of your days in yourself, quiet, avoiding contact with the others in your block. Unaware of how long you've really been here, but now was the time to finally break free. よし、来た。So many people.たくさんの人がいる。またなんかポータルあるな。これでまた多分別の世界っていうのかな。もう一つの世界のところに入るってことか。これは ?This could be my way of getting down. 一旦ポータル入るか。一旦ポータル入ろうみんな。はい。あれ?あ、ここがあれだ。え、なんだこいつ。なんか、え、いきなり、え、あ、戻された。え、いきなりアスレチックなんかいきなりアスレチック始まったよ。こっち?こうかな?こうかな。どこに行けばいいんだこれ。あ、向こうのポータルまで行けばいいんだ。マネキンさんのちょっと頭借りよう。こうで、こうかな。こう?いけたいけたいけた。
エンターポータル。またポータル入れるぞ。入るか。あ、降りれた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 。だからさっきのこれが私の降り方ですっていうのは、このポータルを使って降りてくださいって意味だったんだ。なんかやばいぞ、ほら。なんか大丈夫かみたいな感じにしてるね。マネキンだけでわかるもんね。これどういうこと言ってんだろうみたいな大体の心情がつかめるよね。これは使ったエブリワン、look for a way out。だから、おのおの、このマネキンが船で逃げたりとかもしてるんだろうね、これ。こんな風にもう諦めてる子たちもいるんだよ。もう 俺たちダメだろうみたいな感じで言ってる子たちもいるんだね。Hey, stranger, remember me? The one who passed you down the... あ、can speak, huh? I've seen a couple of others, like that too. Should come back, eventually. Hey, so, how about we stick together for a while, yeah? I'm feeling lucky with this section of the tower. Come on, I'll be right behind you. で?You know, I never thought we'd break out, really? Really? I've never even made it this far out. Not even sure how big this place is. Perhaps all this, 多分全て is part of the plan. これも計画のうちなのかみたいな感じ。I hope this is our chance at a new life. みたいな感じでマネキンたちが、なんかマネキンじゃないやつもいるかもしれないけど、こう船に乗って出ていこうとしてるってことですね。で、お互いに協力し合ってると。やっと出れるぞみたいな感じか。だから今んとこ敵らしい敵も出てきてないけどね。Am I glad to see new face? We really need your help. 新しい顔を見て嬉しいです。本当にあなたの助けが必要。お前新入りかみたいな感じか。お前新入りなのかみたいな。We tried entering one of the portals ahead, but these are creatures lurking the area. God, that thing looks terrifying. We found crates filled with pistols. We had a brother get his hands on one, but it was no good against the creature. We lost him and the pistol. 人を行かせたんだけどやられたみたいな感じか。ピストル持ってもダメだったよみたいなこと言ってんね。次。We noticed the creature drag some sort of bomb in the room. Probably thinking it was prey. If you could try shooting the bomb, it could blow that creature into bits. Try to run out in time. So this is the only way, huh? We think so, yes.There's no other way out. You nod your head to boss, agreeing and trusting the plan. なんか爆弾かなんかを手に入れて、クリーチャーを粉々にしろみたいなこと言ってんのか。I don't know what to expect, but this is the only way out. あれ、これ頭にこれついてるのって、これあれじゃない？リドル。あの人じゃない？ねえ、あの人だよね。ハンマーみたいなの持ってんぞ。めっちゃ頼もしいな。なあ、アミちゃん。なんかお前も乗ってるけどさ、なんか意味がわかんねえんだけど。多分この状態じゃ、ほら、行けないので、でも行こうとしたら戻されます。行けません。先には行けないので、別の世界。はい。もう一個のパラレルワールドに入りの、そうすると、なんか、ここに来てアスレチック要素出てきた。この世界だったらいけるってことか。何拾った？ワンタンそれ。なんだ？向こうになんか5秒って書いてんだよね。あ、戻された。あ、フリントノックピストル。あ、フリントノックピストル。え、これ何に使うんだ？え、どこに行くんだ？あ、なんか化け物みたいなのいんぞ、なんか。なんか化け物がいる。とりあえずこっち行くか。あー、くそ、やられちゃった。なんだ？ラン。どういうことだ？あれ？なんか化け物が消えたぞ。あ、道ができてる。これでなんか進めたのか。You really messed this thing up. We should keep moving. I wouldn't want this near me even after the explosion. マイナスなこと書いてるみたいですよ。なんかマイナスイメージのこと書いてる。え、そうなの？敵倒してラッキーとかじゃないのか？なんかそう思ったんだけど、なんか違うらしい感じ方が。戻ろう。これで来たね。別の世界に。またこれが元の世界かな、これが。バーか。どこかのバー、居酒屋じゃない、バーかな。Hello there, don't fear for your friend's safety. They've begun the climb to the surface. Take a seat so we can speak. 話しかけるとなら、continue conversation. さらに話しかける。長っ。日本語にしても大変だぞ、これ。読むね。逃げろっつってね。やべえ、投げ。脱出しろみたいなことは言ってる。まあ、どっかのバーだろうね、ここ。あ
別のとこに行った。なんだこれ。は？めっちゃポータルあるやん。Give it all. You've got everyone. We are almost there. いろんなほらポータルとかを使ってマネキンたちが合流したんだろうね、この一つの場所に。でこの時計の形をしたこのマネキンがなんか特殊なんだろうな。なんかリーダーみたいな感じなのかな、多分わからんけど。でジャンプ力結構なんかいきなりなんかジャンプできるようになったんで、ちょっと上の方登っていこうか。まあ、ようできとんな。ほんとお話メインって感じだな。よいしょ。なになになに、これどうなってんのこれ。あ、なんかさ、怖くないこれ。え、怖くないこれ。マネキンたちが向こうに行こうとしてるんだけど、なんか歪んでんだよね。明ら色的になんか行かない方がいい場所な気がするけど、行くぞなら。入った。え、なんかドラゴンクエストの毒みたいな感じになっとるやんこれ。 Look who it is. Let's explore a brand new world. Brother? We're free men now. とりあえずじゃあ進んでいくか。こっちかな。え、 How to support me? 終了。 To be continued. 続く。 End the game. は、特にアスレチック要素も全くなかったし。はあ、なるほど。でもなんか話的にはようできとったぞ。だからいろんな世界みたいな、ポータルを使っていろんな世界に行ってみたいな、でいろんな話を聞くことができてみたいな、で最終的にここに合流して、お男たちは一応牢獄から脱出できたと。でこのマネキンたちは脱出できました。じゃあこれからどうなるの ?To be continue みたいな。めちゃめちゃ話が気になるな。どんな感じになっていくのか、このマネキンたちがどういう感じになっていくのかみたいなのが今後語られるわけですね。じゃあエンドザゲームを押すよ。はい。ということで今回ハウスオブマネキンズ、ちょっとさ、まあ僕ら日本人で、まあ僕英語ができないからあれだけど、なかなか解釈の仕方とかほら Google 翻訳とか使ってやったからなかなかわからなかったかもしれないけど、結構そのちゃんと英語勉強してる人からすると、え、なんだこの話はみたいな、なんだこの話はみたいな感じになるんだと思う。だからできるだけ僕が分かりやすく一応日本語訳は入れてると思うんで、そこからまあ各々、あ、こういう感じなのかなみたいな、プラス今後こういう感じになっていくのかなっていうような、まあいろいろその捉え方というか、今後のやり方的にはね、やるといいのかなと思います。多分続編が出るのかな、もう出てるかもしれないし出てないかもしれないんだけど、それは今後また調べていければいいのかなと。出次第すぐに動画にしたいと思いますので、皆様ぜひともやってみてください。よろしくお願いします。続きが見たい方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いしますね皆さん。はい、ということで皆さんお疲れ様です。バイバイ。君にあなたが託した